ですからこれからは、イエイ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 っていう感覚でいきますからね。このロシアっていうのはもうすごく強くて、つぼみがギュッと締まってたんですけど、皆さん見て、これ、完全に完成に、葉っぱが折っちゃうんじゃないかと、花が折っちゃうんじゃないぐらい輝いてます。これはね、皆様に届けたってことですよ。で、私は役目が終わったかなっていう感じに咲き乱れてますね。お花もやっぱり波動がありまして、光波もあるし、匂いもあるし、波動があるんですね。だから、これがこの開いたってことは、皆様にその大事な、いわゆる命の良知やですね。それから輝かせる良知や、生きることの意味とか、ね、そういうものが皆さんに届いたということなんですよ。花っていうのは正直ですから。Thank you. Thank you. Thank you. またすぐ会うからね。ありがとう。